じゃん。お、大阪でくつらいでるな。おお暑いよ。出るの。2回行った。サミー暑くないんか。暑くない。クッション枕どうやろうね。どうだろうね。これかわいいな。スイカバー。リンゴのとこに置いたらどうか。あ、S サイズ。サイズ。でも M サイズ。うん。まあでも伸びた時にちょうどいいの。うん。じゃん。じゃん。お。え？これはってなってる。なんか見覚えあるの出てきたね。おお。お、早速匂いチェック。じゃん。これね、ささみのね、夏用のひんやりグッズだよ。あれ？どうした？みんなにちょっとチェックしてよ。ママ買ってきたから。おお。お。マジで。すごいな、サメ。マジで。かっこいいじゃん。吸い込まれるように入ってる。マジで。サメ好きなのさか。いいね。かっこいいじゃん。きついてるよね。うん。すごいね、サメ。サメは本当にすごい。ね。いやこれしばらくサメがまたブームになりそう。ね。ここのひんやりどうかな。ね。これ両方ニトリ。
そうそう、両方ニトリ。ニトリでね、見つけて買って。こっちのこの青いやつ。かわいい。似合ってるよ、セサミ。あれかわいい。坂でくつらいでるな。サミ、こっちは伸びてるね。寝てるじゃん。いいね、そこ。うん、使ってる。かわいい、似合ってるよ。触るなって。お、全然冷たいね。うん、でしょ？うん。全然温まってないじゃん。すごいね。ね、これでふかふかだったらね。うん。良さそう。何パパとママが集まってきたってなってる。寝てたのにね。かわいい。ね、やめて。これはでもひんやりじゃなくて日向ぼっこなんじゃないか。日向ぼっこしに行った。ひんやりじゃなくて日向ぼっこっぽくない？近所でも使ってくれたら、ここは快適って思ってくれたらいいんだよ。どうぞセミ。いいね。気持ちいいね、そこ。
本当や。当ててないないしてるじゃん。どった。すずみ、歯磨きしよう。おいで。さんに歯磨きするよ。何そこがいいの？歯磨きは。いいよ、こっち向いてるね。歯磨きおやつがあるよ。いいの？ささみ、おいで。来たね。あ、いいからね。ごめんね、くつろいでたから。おお上手上手。